おはようございます。おはようございます。ヨガブローズです。はい、昨日のビーチの激流から一夜明け、本日も台風7号のスエルが入ってるんですけども、はい、まあ、朝ね、ちょっと4時半ぐらいからいろんなポイントをチェックして、まあ今1個ねいいポイント見つけて、まあそこちょっとうねりもかわしちゃうんですけど、はい、ちっちゃめで結構できるなっていうところ見つけたんですけど、もともと今日持ってきてたボードが、まあ、昨日と一緒のハイパフォーマンスボード、ああでかい用の、そう、はい、ちょっと波がこう立ってる時の波用だったんですけど、はい、結構そこのポイントはリップの波っぽかったんで、ちょっと板変えます。なるほど、はい、はい、トロメのセクションでもやっぱしっかり走っていくってなると、ハイパフォーマンスよりかはっていうのがあるんで、まあ、掘れてたりね、こう波がドーンってでかい時の方がハイパフォーマンスこうヒットしやすいっていうのがあるんで、ちょっとボードを今変えるために家戻って、そこのポイントの方に向かっていきたいと思います。わかりました。はい、昨日とはね結構打って変わってっていう感じになりますね。そうですね、もう昨日のビーチとかはもう今日はもう波風が多すぎて、はい、ちょっともうクローズ気味なんで、ちょっと今日はうねりをかわすポイントの方に行ってみたいと思います。わかりました、はい、よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。はい、す、はい、はいじゃないんだよ、俺はもう切れてんだよお前ら二人によ。わかるか、わかるか、違くないんだよ俺は朝4時に起きて、はい、ね、リーフポイントで水中一緒に今日頑張ろうぜって言ったよな。そうですね、ダメだったよね、はい、なんかちょっとちっちゃくて、はい、な、はい、じゃあお前切り替えるんで普通は。はい、俺も切り替えました。お前、いやお前全然切り替えた、お前なんかもう全然取らない、もう水中モード入ってる、わかるかお前とあとはあいつな、わかるか、俺らそんな怒られることやってねえよな、はい、な、はいじゃねえんだよ、だからすいませんって言うんだよ、全部今からすいませんで返してくれる、イラついてるからすぐやっぱ切り替えていく気持ち、はい、はいじゃないってすいませんって返せってわかるか、怒ってんだから人があ、すいません、だいたいもう今もう C だろ、すいません、そう、もう俺3時間も起きてんだから、すいません、そう俺らってそれ言ったら起きてるよ、ふざけんなよ、この寝坊してんだから1時間いや本当に危なかったあれはギリギリだ置いてかれんじゃねえかと。でも今日台風7号スエルまだできてます。急に始めた。メンタルすごいね逆にメンタルすごくない急に差ししない男を組み上げたから、さすがっす、ポジティブ。お前二人でさ、もうやればなんか違うやつポジティビーチャンネルすげえイライラしてきたもんちゃうみんなマインドフルネスになるよ、それみたいな。え、どうなんすか、何がやるんすか、やんねえのかよ、お前ここまで来てやりましょうだろそういうとこだよ、俺が怒ってんの。俺はやるよ、最初から。今日1個でも言ったか、今10個ぐらいポイント見たよな、すいません、あそこどうでしたしかね、見に行きましょうとか言ったか、言ってないな。後ろでさ、スキャットマンの音楽どっちが点数でかやろうやろうよとか言ってさ、どうでもいいのよ、切れそうこれで俺100点出せるかなと思ってさ、知らねえよいやでもちょっと俺がひよってんのは人がすげえ、やっぱだからできるところには、そうそうそう、集まっちゃって、昨日人いなかったよ、あの見渡す限りゼロ人、あの人たちがみんなもう溜まっちゃうわけだから、できるところにね、そう、それは混みますよね。今日は湘南のやっぱこう台風スエルで波が他がねドーンと上がっちゃって、ビーチとかもう半分クローズアウト状態なんだけど、湘南エリアはこううねりかわすところがあるから、はい、そういうところだったら、まあ今日肩セット頭ぐらいかな、ちょっと今日はそういうところを狙って、はい、行きたいと思います。なるほど、じゃあ結構いい波なんですね、そういうリップ系の波に。そうですね、まあ、それはまあ日によるんだけど、はい、とりあえずうねりは毎回かわす。なるほど、他がクローズしててもそこはまあできるよところがあるんで、今日はそこをちょっと狙っていきたいと思います。わかりました。でさっき、まあ、ボードをちょっともうチェンジしようって言ってて、はい、僕はもうシリアルトライ、はい、これで行こうかなって感じです。こっちのボードに変えていきたいと思います。わかりました、はい、ゆうへいくんは、これあのヘイデンのバーチュー、まだねそこまでいい映像ちょっと残せれてないんで、はい、
ったら結構可能性をめちゃめちゃ秘めてるボードなんだよ。だからね、この間ちょっと乗った感じやっぱ波がちょっとサイズが押しがある方が良かったと思う。超小波用っていう風に書いてあったではあるんだけど、少し波に力があった方がこのテールの取り回しをよりこう感じやすいっていうのはあります。でも自然災害と一緒だから基本的にもうこっちのそういうのないから急に来るからゲリラ豪雨と一緒、いわゆる今流行り言い始めたらちょっと降ってきちゃいましたけど、そうだ。じゃあ早く支度していきましょう。はい。で結構さ、はい、日焼け止めもいろんな種類あるけどさ、だって夏とかこう腕とかにも塗るじゃん。そうですね、体にすぐ焼けちゃいますからね、うん、クリームタイプ、あ、塗るタイプだ。そう、スティックじゃなくて、はい、クリームだったらもう顔もボディも一気にいけちゃうから溶けづらいんですか。もうウォータープルーフだから、お、完璧な。だからもう目に染みない。へー、はい。で変に市販のやつとかはもう落ちてきてもう目開けれないから、はいはいはい、痛すぎちゃって。最近さ、はい、俺もう紫外線ヘルペスえぐくて、はいはいはい、こういうところでできものできるの、体が疲れてきて紫外線浴びすぎてると。紫外線できるんすね、これココサンシャインのねリップスティックタイプが出てるから。へえ、これまだ新作ね、もう多分発売してんじゃないか。確かにリップ大事、邪魔だなぁ。あ、今でもこれめっちゃいいの、これ透明じゃない、いくら塗っても。ほんとだ。でリーフセーブね、邪魔だな白くならないから、クリームタイプでもいいんだけど、はい、それよりもちょっと体によく作られてる。へえ。リーフセーフだし。リーフセーフって何ですか。要はそのサンゴとかを破壊しない。はいはいはい。自然にもいいよっていう概要欄にちょっとここ3社に載せておくんで。はい。ちょっと使ってみてそれ。めっちゃいいから。わかりました。ゆへくん、匂いがちょっとココナッツっぽくて。そうでしょ。ちょいい匂い、うん。めっちゃいい。そこなのにさ入れても。かわいい。お、セットする。そう、スティック。こういう普通にスティックタイプもあるから。はい。今日はあれだけど、でも曇りの日でも絶対塗った方がいいよ。言いますよね、曇りの日も紫外線強いって。油断してるとやられるから、本当に。はい。気をつけて。わかりました。ありがとうございます。今日頑張ろう。はい。なって。行きましょう。これこうやって上げてくるんだ。叱ってあげるとかもう昭和だから。わかる。Z 世代の邪魔だな。あ、ごめん。叱って伸びるようなのはもう時代終わったもん。フレキシブル常に。わかる。上司もフレキシブルに行かないと。あ、ごめん。お前さいい気になってんじゃねえぞ。準備できてんのかよ。あ、できてます。おい、行けます。行くぞ。はい、行きましょう。怖っ。これがもう昭和スタイルですか。鍵持ったのかよ。いや、持ってないこんなの。ヒロトぐらいしかついてこねえもん、絶対。俺だったら嫌だもん、こんなの。嫌ですか。嫌だ。ちょっと待って。あ、ごめん、間違えた。閉めていくぞ。何やってんの。早く。いい。まだだって、その板出せって。出したよ、これいるの。それ持ってくる。知らねえ、俺のじゃねえんだから。じゃあ、行きますね。行きましょう。はい。早くしろって。いいよ、撮ってんじゃねえ。撮ってんじゃねえよ、やっぱ仕事してんのに。ちょっとここから1キロぐらい走ったいつものポイントとかだともうクローズアウトなんですよ。はい。けど胸ぐらいじゃん。やっぱここのあれですか、堤防で変わっちゃうんですか。それももちろんあるんだけど、それよりも何よりもこう沖にエボシーワが入ってるから、はい、そのエボシーワでうねりブロックされてる。あ、確かにちょうどまっすぐですね。だからエボシーワで波が崩れてそのこぼれ波が入ってくるから、はい、もう波がちっちゃい。なるほどっすね。堤防周りはさ離岸流がすっごい出るからもうほんと要注意だよ。確かに。でついこの間もやっぱもう数人沖に流されちゃって、はい、聞くとこによるとアキトが2人ぐらい救ってるらしい。マジっすか、うん、アキトくん。そうだからもう本当にそうやってやっぱ人に助けてもらわないといけないレベルまで沖に流されちゃうから、はい、もう本当に要注意。そんな危ないんですか。沖に出やすいから、はい、みんなそこから出てくし上手い人は
だからその近くの方が沖に出やすいっていうので、もう行っちゃうとそのままもう流されちゃうから、はい、それは危ないですね。めちゃくちゃ危ない本当に。どうすか、結構いい波来てますか？結構いい波来てる、結構いい波来てるんだけど、やっぱり人は集結してるね、はい、見る限りプロサーファーが多分5人ぐらい入ってる。5人じゃ効かないと思う。効かないかな。効かない。つまり一番いいってことなんだよ、やっぱピーク見つけながらやっていこうかなっていうふうに思いますね、はい、なるほど。やっぱ見つけるときってさ、何を 見たらいいか教えてあげた方がいい。やっぱりこうどうしてもファーストピーク、セットがボーンって割れてるところに目が行きがちなんだけど、はい、ボーンって割れた後って絶対手前にパーって割れてくるじゃん。はい、そうです。だからその手前の形を見てるのもやっぱすごい必要。やっぱ張った波を狙ってるんです。そうだね、やっぱ綺麗にこう張ってる波、はい、で沖でこうピューって綺麗に割れたとしても、はい、手前に来るにつれて浅くなってくるじゃん。そうですね。それがボワーってつながっちゃうパターンとかもよくあるから、昨日ファーストピーク見て、その後それがどういう風に手前こうシフトしてて割れていくかっていうのは絶対しっかり見た方がいい。 でかい時ほどやっぱその距離が長くなるじゃん、はい、ブレイクするバーって。だからでかい波のほど手前のブレイクがどういう風に割れてくるかっていう地形を見た方がいいかなって。なるほどっす。じゃないとやっぱファーストで割れてるところに人がもうすごい溜まっちゃうし、はい、意外に手前で待ってればいい波乗れたりもするんで、うん、確かに、はい、そういうのもあるかなって思います。なるほど、はい、ということで行ってきます。はい、よろしくお願いします。はい、
疲れ様でした。お疲れ様です。いやまあ雨が来ましたね。すごかったね。途中取れた、あの雨。はい、あの雨取れた。あの雨は僕はもう逃げるので必死でした。やばかったもんね。やばかったね。スコールだ、ね、スコールだダーッ。まあもう今日いつ降ってもおかしくない状況です。そうだね。波どうでした？いや結構ね、波良かった。めちゃめちゃファンウェーブだね。ポケットが少ないじゃん、今日みたいな波って。はいはい、こう掘り上がってそこにこうストレートアップでバチーンって当てれるような波じゃなくて、ちょっとこうカーブ気味のさ、こうなだらかな波だったでしょ。そうですね。そん時のバージュやばい。いや結構やばかった。結構火吹いてる。びっくりした。もう舐めてた。俺も欲しいなと思った。最後の一本ヒロトいなくなっちゃったけど、はい、最後の一本相当やばかった。4発くらい。で見た感じ、あの超コナミって言われてるんでしょ。そう、超コナミ。なんかヒプトのもっとコナミ版って言われてんの。はいはい。ホームページだと。はい。でもそれはもうこう言っちゃちょっと申し訳ないのかもしれないけど、もう信じない方がいい。俺もちょっとそう思った。なんかヒプトの方がコナミっぽい。コナミ、超コナミじゃないから、逆にこのぐらいのもう胸肩ぐらいの、はい、ちょっととろめ、はい、最高だと思う。思ったのが、まあ、ヒプトはパーンっていう動き、どっちかっていうと音で言うと、うんうんうん、バージュはブーンっていう動き。だからターンの伸びがすっげー伸びてる。前の幅はさ、多分ヒプトなの。はいはい、そうだよね、前の形。だからこの辺の浮力感っていうのはあんの。だから踏めるんだ、めちゃめちゃ踏める。はいはいはい。なんだけど、このテールの方でさ、いきなりさ、ストレートラインめっちゃ増えてんじゃん。そうだね。だからここで、このストレートラインかませれるんだ。なるほど、ね、長く。はい。なるほどね。だからこうテールを、ノーズからテールの方引っ掛けた時に、なるほどね。ブワーってこう伸びてるっていう、うんうん。だから、カーブ系の技がもう、ピカイチ。確かに伸びてました。今日はバックサイドが多かったけど、はい。ほんと、こう下に降りてく時の速度がすげえ速いの。でしかもさ、ラウンドテールで抜けてるからさ、ちゃんと水の流れもさ、いいんだ。でアクション性も、まあ、テール幅狭いじゃん。だから普通に当てれんの、はいはい、エンドセクションとかもめちゃめちゃパフォーン入ってました。そうだからアクション性も高いんだけど、これより多分ちっちゃくなってきちゃうと、はい、もう腰腹ぐらいになってくると、もう CR トライとかの方がいいよね。なるほど。結構びっくりした。結構やばいと思う、この板、ね、うん。だから俺も使いどころ間違えてたから微妙だなってずっと思ってたんだけど、ただどっかこういう波待ってたとこはあったの、俺も正直。まあほら、ホームページはさ、ちゃんとね、そういうデータに基づいて出てると思うんだけど、実際に日本で乗ってるサーファーの意見としては、やっぱコナミ用っていうわけじゃないと思う。間違いない、ね、コナミ欲しかったらヒップだもん、うん、間違いなくヒップで、結構こうターン、ドライブさせたいなって人はバージュ、うん、すげえいいと思う、うん、俺も欲しくなった、今日見たの。ヘイデンシェイプのラインナップ結構面白いっすね、うん、いや、これ天才だよね、ヘイデン、うん、見た目見てよ、これ。そう、このボードのルックスに結構やられちゃうと思うんだ、みんな、はい、ちょっと試してもらいたいな、うん、本当に。湘南エリアとかだったら、多分鎌倉とかそういうような波のところとかも最高だと思う。まあ、あとほら全国的にも同じような波割れてるとこあると思う。はい、今日は結構分からされた。特に最後のライディングは本当にやばかった。めっちゃターンが伸びてて、結構みんなあそこのちょっととろくなるセクション苦戦してたじゃん。あんだけのプロ入ったけど苦戦してた中で、なんかこう伸びのあるこうベターってしっかり波にこう食いつきつつ速いターンができてたから、ちょっと本当にね、乗る価値あると思う。僕みたいな、まだ初級者、中級者でも乗れると思いますか？全然乗れると思う、まあ、とにかくこう、レールを長く入れてドライブさせていくっていうのを簡単にできるサーフボードだから。僕の中でやっぱヘイデンと言ったらヒプトだったんだけど、ちょっと俺もゲットします。いや結構これ一軍入りしちゃうと思うよ、これ、ね、うん、使い分けれちゃうと思う、ヒプトとバーチューで。なんで俺この2枚組に行ったかっていうと、ちょっとこう降りてきて、もっとストレートアップできるような波になってきたなと思ったらこっちに変えようと思ってたの。はい、でも今日一日中こうちょっとスロープの長い波だった。そうでしたね。だからずっとバーチューだったんだけど、だパフォーマンスとこういうシリアルトライの間っていう感じ。そうだね、こういう感じなの、イメージ的に。これで5-2、ちょっとこれ取れる。はい、体重が、65キロの身長が167で、これ
でもうバッチリなんで、ちょっと参考にしてもらえたらいいなと思います。はい、はい、台風7号ね、はい、まあ結構いい波だったんですけど、やっぱりどうしても人が多かったんでね、はい、まあ、そういう時に、まあ、くれぐれも事故ないように、はい、そうですね、気をつけ合って、はい、サーフィン楽しんでもらえれば、まあ、今日みたいないい波、はい、乗れると思いますので、はいはい、皆さんもぜひね、無理のない範囲で、はいはい、サーフィン練習してください。お願いします。はい、ということで素敵な週末を過ごしください。ウェブローズでした。ビビー